パースティープ。これが噂のジエンマスーパースティープですね。ニューリリース。3メーター台は、で、なおかつ、まあ、ジレンマ特有のダート性能もバリバリ発揮してしまうというやばい品ですね。今日はこれで高滝秋爆ワカサギパターンをやっつけちゃいたいと思います。で、このスーパースティープなんですけど、まあ、その名前の通り、まあ、基本その急速旋降というのが、特徴の一つであるんですけども、まあ、ジレンマシリーズはあのダート性能ですよね。ジャークした時の横飛びアクションっていうのが、まあ、もう一つの特徴で、その特徴を、ジャークした時の横飛び性能っていうのを、キープしたまま3メーターレンジでそれをやってくれるっていうのがこのスーパースティープの最大の特徴ですね。まあ、今は、ですね、ここボトムマーカー打ってるところが4メーターぐらい、ワカサギのレンジがね今ちょっと4メーターちょっと深いんで、そういう時は、まあ、ちょっとこういったちょいドラフルキャストしてちょっとドラッキングしてあげる。そうするとスーパースティープは4まで4メーターまですぐ届くんで、もう届きましたね。4メーターレンジまで届かしたところでジャークを入れていくと。魚が物にすごいピタッとついちゃっててフラットにあんまりいないんです。だからちょっとシャット通すのすごい大変。こっちにわりゃーっと投げつつ、ギャーと持ってきて、届いた、来た。おわお、ブリブリ。よいしょ。怖い、痛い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 、怖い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 、はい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 、いいよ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 、はいはい、おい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 っと、まあ、ちょっと魚が深いなと思ったら縁ドラッキングをしてあげると、まあ、スーパースティープはグイグイ潜りますんで、まあ、3メーターダイバーを、4メーターだったりあるいは 4.5 メーターだったりっていうところまで入れていけるとという感じですね。結局シャットってこのリップの角度があって、リップが水を受けてでこういう風に潜っていくんで、まあ、釣り人がここにいたとして、まあ、これだけ飛距離が飛びました。そうするとこの角度でこうやって潜っていくので、この人はここまで届きました。一番おいしいところに届いた時にはこの辺だけど、まあ、飛距離がそれだけ出てれば、この美味しいとこに潜ってからをそれだけ長い距離を引けるっていうことなんで、まあ、飛距離が出るに越したことはないっていうことなんですよね。特に潜らせたい場合はで、まあ、スーパースティープの場合は、重心移動も入ってるんで飛距離もかなり飛んでくれるので、そういった意味でもかなり美味しい。じゃあよいしょ、ね、ほら行った、来ましたよ。すご
ーパースティーブ、おっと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 、おい、おお、走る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 、よし、よいしょ、おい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 、よいしょ、どすこい。ヘラブナバス、お腹パンパン、スーパースティーブ、というのがまあディープレンジの攻略って感じですね。さっきのところもそうなんですけど、本当なんか魚にやる気が全然感じられないですね、うん、入って1投目はどっちも釣れてるんですよ。1投目で釣れても次から釣れない、プレッシャーが多分すごいですね。よし、はいっと、またまた丸丸、こちらはジグヘッドフォローのジャバシャットジグヘッドでした。全部丸丸、そら食いまくり、パンパン、やっぱりな、なんとなく思ったんだ、ボトム叩きたくないんだこれ。ボトムをね叩きすぎるのが嫌なのかなと思って、ちょっとロッドを立て気味にしてボトムまで入れてからボトム叩かないようにしたんですよ。そしたら一発でした。よっしゃ、丸飲み、おいえ、はい、続々水揚げ中、どすこい、スーパースティープ、楽しすぎます、スーパースティープ連発。おっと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 、やっぱり1本、
よいしょ、おいえ、はい、またまた丸々くん、またパンパン、スーパースティープ。秋は結構ありがちなんですけど、なんていうんですかね、ボトムを叩きすぎて砂煙を上げちゃうじゃないですか。そうするとそれを嫌がったりする時も、あ、今日なんかはそんな感じです。反対に砂煙上げてそれがスイッチ入れて連発に入る時も逆にあって、そのまあラインの角度がこの角度だとこうやって潜っていくんですけども、それを竿をロッド立ててあげてちょっと角度つけてあげる。そうするとボトム入れるまでは普通に潜らして、ボトム叩いてからはちょっとロッド立てるとちょっと先行角度が緩くなるんで、でこうボトムスレスレをあんま叩かないように、たまに叩くぐらいにちょっと調整してやると、急にバイトがこういう風に出始めたりとか、まあ、それだけ秋はそのセレクティブっていうか、もう奴らの気に合うものは食べたいけど気に合わないものは絶対食べないみたいな、そういうところがあったりします。